読めないですよね。奪われた後にカウンターを受けますからね。渡辺ここは差し込んでワンツー、渡辺龍馬決まった。ライン間に差し込んで最後渡辺龍馬崩しました。 FC 東京33分、首位鹿島相手に先制です。このサイドからボールを差し込んだというのは大きいですね。これセンターは最終ラインと中盤のところのラインの間ですよね。横からのボールっていうのは非常に小川のボールが精度高かったですし、やっぱり渡辺龍馬のワンタッチからのシュートのアイデア良かった。そしてシュートもですね、近いのサイド狙ってっていうのもこれは正解でしたね。逆サイドに蹴りたくなるんですけれども、少しね踏み込んで逆サイド意識させながら近いのサイドに流し込むようなねコントロールしたシュートでしたね。